昼に近い頃まで源氏は寝室にいたが、そのうちに卒の宮がおいでになり、三味の中将も来廷した。面会をするために源氏は着替えをするのであったが、私は無為の人間だからと言って無地の直しにした。それで帰って変な姿になったようである。瓶を書くために兄弟に向かった源氏は、痩せの見える顔が我ながらきれいに思われた。ずいぶん衰えたものだ。こんなに痩せているのが哀れですね、と源氏が言うと、女王は目に涙を浮かべて鏡の方を見た。源氏の心は悲しみに暗くなるばかりである。身はかくてさすらえぬとも君があたり、さらぬ鏡の影は離れじ、と源氏が言うと、別れても影だに止まるものならば、鏡を見ても慰めてまし、言うこともなくこう言いながら、柱に隠されるようにして涙を紛らしている若紫の優美な美は、なお誰よりも優れた恋人であると源氏にも認めさせた。親王と三味の中将は身にしむ話をして夕方帰った。